我々4回連続参加させていただいておりますが、もう数多くの我々にとってありがたいことがございます。まず一つは世界中の花王のユニークな商品。花王は実は研究に大変力を入れておりますが、そこから来る世界に誇る技術をこちら輸入博覧会で紹介させていただいております。そしてその技術によりまして、実は今中国で作る中国産の商品もどんどん増やしてるんですが、いわば輸入品のご紹介と技術に伴う中国産製品のご紹介ということで、相循環のような働きの形でですね、参加させていただいております。以上、第5回第6回も当然のことながら我々としては積極的に参加させていただきたいと思っております。その際にですね、もう今年もどんどん進化しているんですが、次回以降はですね、さらに中国の方々といろいろ触れ合う機会を増やしていきたいと思います。点赞進歩会。